その日、俺は大阪にある取引先との大口の商談のため、会社の同僚と新幹線に乗っていた。一緒に移動していたのは、俺と加藤課長、関口先輩の3人。朝早い時間だというのに、2人はお気楽モードだった。それはそうだろう。ここまでの段取りをつけたのは俺で、大口の商談とは言っても、すでに契約することはほぼ合意済み。その日は最終合意前の契約書の確認をするだけだったのだから。会話が弾む2人を横目に、俺は気が重かった。加藤課長は部下の成績を平気で横取りするようなタイプ。先方に失礼がないように俺が同行しよう。課長がそう言った時、俺は気持ちが落ち込んだ。次の標的は下だ、お前だと課長から宣言されたようなものだったからだ。ここまでこぎつけるのに俺がどれだけ苦労したことか。横取りされるのは嫌だったから抵抗しようとしたが、課長は先手を打ってくる。それが関口先輩を出張に同行させることだ。先輩はいわゆる課長の腰巾着。2人の年齢は一回り以上離れているが、同じ大学の出身。さらにサークルも同じということで馬が合うらしく、何かあるときは行動を共にしていた。下田、分かってるな。しっかりと役目を果たせよ。間もなく名古屋駅に到着する車内アナウンスが流れたとき、荷物棚から課長の荷物を下ろしながら先輩が言った。最終目的地は新大阪駅だが、途中の名古屋駅で降りたのは課長お気に入りの駅弁を購入するため。最初から名古屋駅の売店で弁当を購入して次の新幹線に乗る予定だった。課長にとってはその弁当を買うことがその日の出張の重要な目的の一つ。その重要な役割を俺が仰せつかったというわけだ。じゃあよろしく。新幹線を降りると先輩が俺にそう言って2人はさっさと次の乗り場へと向かう。乗り継ぎの時間はわずか4分。俺は弁当を買うために売店へと走った。課長お気に入りの弁当は売れ筋商品らしい。当店人気ナンバーワンというポップが挙げられていた。ギリギリ残っていた弁当を俺が手にした時だ。あ。俺の後方から女の子の声が聞こえた。振り向くとそこにいたのは小学校の高学年と思われる女の子。その子は俺を見つめていた。正確に言うと俺が手にしていた弁当を凝視していた。その弁当買われるんですよね。女の子が遠慮がちに聞く。突然のことに俺は無言でうなずいた。失礼を承知で申し上げます。そのお弁当譲っていただけないでしょうか。女の子が丁寧な言葉で俺に尋ねる。全く知らない男性に声をかけるだけでも勇気がいるだろうに、弁当を譲ってほしいというのだ。よほどこの弁当を欲しい理由があるのだろう。かわいそうに思った俺は手にしていた弁当を女の子に差し出した。よろしいんですか？女の子がびっくりした表情で聞き返す。いいよ、他のを買うから。俺はそう言って購入しようとした弁当の隣にあった2番人気と書かれた弁当を手に取る。おばちゃん、これちょうだい。そう言って代金を払った時、女の子が言った。本当にありがとうございます。このご恩は決して忘れません。大げさだな。そう思いながら軽く右手を上げて俺は乗り場へと走った。発車ベルが鳴る。乗り場に課長と先輩の姿はなかった。俺が間に合うと考えて先に乗車したのだろう。俺はギリギリのタイミングですぐ近くにあった乗車口に滑り込んだ。車両の中を課長たちがいる席まで移動する。俺を見つけた先輩が手を挙げた。何トロトロしてるんだよ。ねぎらいの言葉がないのは予想していた。俺が不安だったのは
希望する弁当を買えなかったことに課長がどういった反応を示すか。課長は他人のせいで自分の思い通りにいかないことを許せないタイプ。怒られることは覚悟していたが、課長が取った態度は俺が予想する中で最悪のものだった。すいません、課長がリクエストされていた弁当を買えませんでした。俺の報告に課長の表情が厳しくなる。お前買えなかったってどういうことだよ。ちゃんと探したのか？車中ということもあり、声のトーンは抑えられていたが、先輩が怒鳴り気味に言う。女の子に譲ったとは言えない俺は、すいません、ともう一度つぶやいた。すると、課長が言った。私がわざわざ時間を割いて、こうして同行している理由を、君は理解していないようだね。その言葉は静かだったが、明らかに土器がこもっている。そして、次の瞬間だ。課長は我慢しきれなくなったのか、車中であることもお構いなしに大声で言った。役立たずは帰れ。今日の商談は私と関口でやっておく。俺は何も言い返せない。二人とも厳しい表情で俺を睨みつけていたからだ。仕方なく俺は次の駅で新幹線を降りて本社へと帰った。その翌日、出社した直後、俺は部長から社長室に行くように言われた。課長と先輩も一緒だ。二人は何も喋らない。重苦しい雰囲気から前日の商談で何か問題があったのだろうと考えた。この度は申し訳ありませんでした。社長室に通された課長がいきなりそう言って深々と頭を下げる。先輩も続いたから俺も慌てて頭を下げた。社長は明らかに怒っていた。座るように促すことももどかしい感じで課長に尋ねる。加藤課長、今回の商談は成功間違いなしだと報告を受けていたが、どういうことかな？恐縮した感じで何も言わない課長に向かって社長は続けた。うちの会社にとっては大口の契約だから慎重に進めるようにと言っていたはずだ。その場に担当者である下田君がいなかったと先方から言われたが、どういうことだ？下田君は大切な仕事があることが大阪に向かう途中に分かりましたので、私の判断で帰らせました。課長は苦しい言い訳をした。会社にとって大口の契約以上に大切な仕事というのは何なんだ？課長は何も言わない。そんな課長の態度に業を煮やしたのだろう。君たちには失望した。もういい。仕事に戻れ。社長はそう言ったきり黙り込んだ。表情は怒ったまま、もう何も話すことはないと言っているような態度に、課長がもう一度深く頭を下げて社長室の出口へと向かう。先輩も俺も課長の後に続いた。社長室を出た後、俺たちに会話はなかった。席に戻った俺は前日に向かう予定だった会社の社長秘書に電話を入れる。下田さんがいらっしゃらなくて大変でしたよ。一番大切な商談に来ないとは、うちの会社を軽く見ているのかって社長は激怒していました。その社長秘書は説明した。課長の機嫌を損ねたので追い返されましたなんて言えない。俺は電話口で平謝りするしかなかった。ただ俺が地道に積み上げてきた商談が完全に終わったことは明らかだった。俺たちが社長室に呼ばれて3日後のこと。外回りから帰ってきた時、黒服に身を包んだ初老の男性が会社の入り口に立っていることに気づいた。いかにも執事という格好だったから失礼がないようにと軽く会釈をして会社に入ろうとした時だ。お兄さん。呼び止められたような気がした俺は思わず足を止める。振り向くとあの時の女の子がいた。どうしてあの子がここに？そう思っていると
女の子が近づいてきて言った。あの時はありがとうございました。大変助かりました。申し遅れました。私、井上飛鳥と申します。あの時と同様、年齢に見合わない丁寧な口調。すると、飛鳥ちゃんは俺が驚くことを言った。私と契約しませんか？え？あまりに唐突な提案に、俺はそういうことしかできなかった。それから半年後、俺は大阪に引っ越した。大阪の企業への転職が決まったからだ。転職先は、飛鳥さんの父親が社長を務める会社。さらに言えば、その会社は、俺が途中まで商談を進めていたが、加藤課長の横やりのせいで破談になった相手先だった。飛鳥さんが突然、俺を訪ねてきて、私と契約しませんかと言ったのは、あの日、弁当を譲ってくれたお礼を言うこと。そして、俺に転職を進めるためだった。飛鳥さんは、私と契約しませんかと言った後、自分が言った言葉がおかしいことに気づいたようだ。すいません。私の父が経営する会社に転職されるつもりはありませんか？それでも発言の真意がわからなかった俺が不思議な顔をしていると、飛鳥さんは説明を続けた。一通り話を聞いた俺は、人の縁というのは不思議なものだと感じた。せっかくの縁だ。大切にしよう。それが俺が出した結論だった。あの日、飛鳥さんが名古屋駅にいたのは、夏休みを利用して愛知県内に住む母方の祖母の家に向かう途中だったそうだ。その時、飛鳥さんの近くには執事の斉藤さんもいたらしい。祖母の家に行く時、飛鳥さんには楽しみがあった。祖母が大好きな駅弁を斉藤さんも交えて3人で食べることだ。その駅弁とは、あの日、俺が譲ってあげた銘柄。おじいちゃんとおばあちゃんにとって思い出の味らしいんです。二人とも大の列車好きで、デートの移動は決まって列車だったらしくて。飛鳥さんはそう教えてくれた。飛鳥さんは毎年、祖父の命日に、祖父母にとって思い出の弁当を持って、母親の実家を訪ねていた。あの日は祖父の命日だったそうだ。そして弁当を買う直前、飛鳥さんも特急列車に乗り継ぐ時間が迫っていて、他の売店に行く時間がなかったという。それなのに、残っていた弁当をすべて俺が手に取った。その瞬間に、あ、と声が出たらしい。お兄さんに買われたら、楽しみに待っているおばあちゃんに食べさせることができない。と考えたら、思わず声が出ていました。飛鳥さんは恥ずかしそうに言った。いつものように笑顔で、そして懐かしそうに弁当を食べる祖母の姿を見て、俺に声をかけてよかったと思う反面、お礼をしたいと考えたが、その手立てが何もないことを後悔したという。祖母の家から帰ってきた飛鳥さんは、両親にそのことを報告した。すると、飛鳥さんの父親、井上社長が何かを思い出したようにつぶやいた。もしかしたら、その男性は下田くんかもしれないな。井上社長は、加藤課長から、俺が商談に参加しなかった理由を、別の仕事があるから、と説明されたが、信じなかったようだ。大切な商談の日に、下田くんが仕事をダブルブッキングするようなことはないだろう。そう思ったという。実は、担当者にお詫びの電話を入れた日、俺は本当のことを言うつもりはなかった。しかし、他に理由があったのではないですかと何回か聞かれて、二人だけの秘密で、と約束して、その担当者に本当のことを教えたのだ。その時はまさか、本当の理由を聞き出すように、と担当者が井上社長から言われていたとは思ってもいなかった。つまり、飛鳥さんが帰宅した時、井上社長は俺が商談に来なかった理由を知っていたのだ。名古屋駅での出来事を
アスカさんから聞いて共通点が多かったから、井上社長はもしかしたらその男性は下田くんかもしれないなと言ったわけだ。ちょっと待っていなさい。井上社長はそう言って部屋を出て行ったかと思うと、数分後に戻ってきた。アスカが会った男性はもしかしてこの人じゃないか？そう言ってアスカさんの前に小さな紙を差し出す。それは俺の名刺だった。その名刺には小さいが顔写真が刷り込まれていた。名刺を見てアスカさんは弁当を譲ってくれた男性が俺だったと確信したそうだ。そして直接俺に会ってあの日のお礼が言いたいということで会社の前で俺を待っていたということだった。事前に連絡をくれればよかったのに。俺がそう言うとアスカさんはそれまでの丁寧な言葉ではなく少し砕けた感じで言った。事前に連絡をしたらサプライズにならないじゃないですか。で、さらにアスカさんはもう一つサプライズを用意していた。実は父から伝言があります。連絡が欲しいということです。井上社長が？はい、何でも重要な話をしたいって言ってました。俺は商談を復活してくれるのだろうかと思ったが、実際はもっと驚く内容だった。その翌日俺は大阪へと向かっていた。井上社長に面会することを加藤課長に告げると、課長は二つ返事で大阪出張を許可してくれた。俺と同様に課長も商談の復活を期待したのだろう。井上社長との面会を終えた俺はある決意をしていた。井上社長の下でお世話になるということだ。下田さんとの商談を進めたのは君の人間性を私が気に入ったからなんだよ。下田さんは相手の懐に入り込むのがうまいと感じたからね。うちの会社に欲しい人材だと思ったくらいだ。どうだろう、うちに来ないかい？私は今回の件はお互いの縁が紡いだ必然だと思っている。この縁を大切にしたい。井上社長の縁を大切にしたいという言葉が胸に刺さった。一旦破談した商談の成立を大きみ上げに、俺は勤めていた会社を退職した。転職が正解だったかどうかはわからない。しかしこれから先転職を正解にできるのは俺次第だということも分かっている。自分の人生だ。関わりがある人との縁を大切に、これからも真っ正直に生きていこうと思う。